たまちゃん。たまちゃん。にゃー。たまちゃん。にゃー。にゃー。にゃー。たまちゃん。たまちゃん。にゃー。あ、すみません。失礼します。にゃー、いたー。猫て。にゃーん。これ絶対脇離れに抱えてるやん。猫の持ち方としてどうなんだこれ。猫ってお尻をこう抱えてあげると安心するんですよね。バランスが取れるというか。皆さんはね、こういう持ち方しないように気をつけましょう。